蝶の羽が落ちてる。なんか見て、なんか黄色いのが見えてきた。ほら、白いの見える？あれが巣なんだよ。ちょっと木で、でも木でキャッキャッキャッってする。この木で切ってくる？自然を感じる。自然を感じないとあかんねん。自然を感じて。ほら、あれやん。風じゃなくて卵。森このカード。
ここに鍵つけるぞ。あかんね。なんかおったん？おったん？カエルの卵。カエルの卵らしい。そいつは勝った？死ぬかと思った。マジで。アメンボやな。あれ大きいのや。逃げろカエルどこにいるの？あのね、ほらに邪魔だくしにね、カエルが来たらカエルになるねん。おい、あ、じゃあこっちおいでこれ。ちょっとだけ見え。あ、じゃあちょっとだけ見て帰ろう。行くね。